ゆなです。ねえろです。しめかです。えこです。アリアです。ピンク、ラテ、T、B、始まるよ。イエーイ。はい、今日の企画はピンク、ラテ、TV クイズです。イエーイ。はい、新メンバーも入ったということで、ちゃんとピンク、ラテ、TV を見ているのかっていうテストみたいな感じですかね。答えられますか、皆さん。見てますよね。見てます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 よね。でもそのね、チェックをしていきたいと思います。せーの、どうぞ。では問題を出します。第1問、3文字ドッキリの時に姫香が着ていた服の色は、じゃあ姫香レインボー。正解。イエーイ。姫香これ欲しいと思った。ピンクラテ TV の好きな動画をアンケートしたときに結構この動画上がってました。本当ですか、うん、やった。第1問から結構難しい。ちょっと次簡単な質問にします。よかったよかった。第2問、ピンクラテ TV 体育祭で1位だったのは誰でしょう。キャシュだキャシュ。じゃあレイラちゃんお願いします。待って、ちょっと待って、いいよ、もうそう、ゆなちゃん、あ、ゆらりちゃん。これ全員適正。正解は、せーの、ゆなちゃんです。途中までゆなちゃんだったんだよ。特別ポイントだったから。そうそうそう、惜しい惜しい。じゃあ次、第3問。一番最初の自己紹介でアリアがハマっていると答えたものは何でしょう。え、待って、違うかもしれない。ハマっている、ハマっているもの。まさかの本人覚えてないパターン。2個覚えてる。ゆめかは2個。ハマっている、分かる人、分かるかもしれない、なんとなく。2つ伝わるんですか。1つ好きな、分かったかも。めっちゃ見せてた。分かったかも。じゃあ姫か、どうぞ。ドラえもんのクイズ。正解。あ、そうだ、新幹線でずっとやってるとか言ってたよね。あ、やじゃ見てる。めっちゃ見てる。前からすごい。すごい見えた。では続いて第4問。はい。あ、これ簡単。お、最近の動画の話です。おお、ギャルになった時のゆらりのあだ名は？え、あだ名ですか？めっちゃわかんだけど。あだ名というかキャラの名前。なんだっけ？ずっとピンピン言ってた。わかった。え？え、見てない？じゃあ見てるんですよ。見てるけど発音は。そのデスまでつけてるだけ。最後に D が、ちなみにサングラスをかけた時はグラグラリでした、うんうん、ってことはギャルになった時はギャルリ。正解。エコちゃんナイス。いいだった。アリアさ、手あげる時なんかさ、分かってないのにあげてるよね。絶対分かってないのにあげてる。ありがとう、あげました。次ちょっと分かんないかもしれない問題です。絶対当てたい。第5問、はい、私ピティの誕生日は、え、待って、何月は分かるんですよ。全員分かんない。詳しくは分かんないんですよ。そうそうそう、何月は分かる。そう、じゃあこれレイラちゃんに当てずっぽで当ててもらおう。当てずっぽ。当てずっぽ。好きだけど、なんとなく雰囲気見て。12月、めっちゃ近い。11月、年明け、年明け、1月、4月、最近終わったばっか。そうだね、3月、2月。もう気づいてくる。2月の1桁、そうなんだ。じゃあ当たりが来る。ブブー、わかんない。3、4。正解は2月の8、8日でした。あ、言われても分かんない。全員不正解。人の誕生日がやばい。じゃあ次は
レイラちゃんに一人ずつレイラちゃんが分かるか分からないかギリギリの質問を出してもらいます。分かりました。はい、こちらの問題です。エコが初めて出た時から2回目くらいのお菓子を食べる動画で、エコはキノコ派とタケノコ派どっちでしたか？わかるけど、キノコ派。おお、見てた？はい。あと、自己口の YouTube の時にキノコ派って言ってた、エコ、うん、でもなんか、あれか。はい、じゃあヒベカ。お年玉で1万円企画をした時に4人の撮影だったんだけど、2人ペアに分かれたのね。誰と誰ペアだったでしょうか？ひめかちゃんとゆなちゃんで、ありがちゃんとゆきちゃん。素晴らしい。いきます。ピンクラテ TV の初めてのドッキリで、誰が誰にドッキリかけたでしょう？おお、うん、上手。えクイズ、まだくよもちゃんがやる時。そうそう、4人の時。え、結構わかんない。あれめっちゃ私見てた。誰にかけたかわかる。一番人気レアの動画。誰がかけたかわかんない。その人かわいそう。ひめかちゃんがゆらりちゃんに。惜しい。惜しい。惜しい。あの、かけられる方がちょっと違うから。そうそう。ひめかがかけた。え、そうなの？絶対これめっちゃ好き。自分でかわいそうだった。じゃあゆなクイズ出します。あ、じゃあいきます。ゆらりちゃんが卒業ドッキリをやった時に一番最初に泣き始めた子は誰でしょう？アリアちゃん。そくぞー。え、いや、アリアちゃん。ひらちゃんだよ。決まった瞬間泣いてくる。うん、早かった。なんか嫌な予感するつけ。え、私今回泣かなかったよねって言ったからめちゃめちゃ夢くんね、忘れてるっていう。いつも泣いてないって言って。いつも泣いてる。いつも泣いてるけど。うん。なんで急に喋れなくなる。でもレイラちゃんが意外と見てた。ね、確かに。え、エコとアリア全然わかんなかった。そんなことない。そう、本当？はい。ね、楽しかった、ね。みんなも楽しかったんじゃないでしょうか。はい。じゃあお願いします。マジか。あの、ひめかちゃんでいつもお願いします。はい、もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、通知オン、よろしくお願いします。バイバーイ。